頭の方を触っていただいても大丈夫ですよ。あ、こんにちは、どうぞ。超でけえ。今この子一番近いんで触ることもできるんで、もしよかったら触ってみてください。サイ触るとかないの？すげえ。このメスのサイで、そのカナちゃんっていう名前。なんかなんだろう。すごい説明すぎる。あったかいでも。で、真ん中の子がオスで、一番右の子もメス。すごい。体とかは結構硬いんですけど、耳の付け根と、あと尻尾の付け根とかは動かすところなので、意外と超柔らかい、びっくりした。本当だ。すげえ。すごい。すごく硬いんだよね。1ミリ。すごいね。でしょ、俺も。爪も、もともと皮膚の一部で皮膚が確立化したものになります。このカナちゃん、一回折れちゃって、今ちょっと丸くなってるんですけど。あ、本当だ。まだ子供たちも子供で2歳から4歳なんですよ。で、全然成長するにしたら、どんどん伸びてくるので。すげえ。